命はさ、みんな森から来てるんですよね。僕らの体っていうのは全部食べたものからできてる。で、食べたものっていうのは全てさ、これ環境じゃないですか。で、その食べれるもの、環境のあらゆるものは魚でも木の実でも全てがそれ以外の環境からできてるんだよね。だから、みんな僕らは森そのものなんですよ。で、それをただ忘れてるだけだと思う。森は命だし、僕らの命は森そのものだし、それを忘れてる僕らがそれを思い出す、それが重要でさ。で、僕はそれを思い出すために今の環境問題というのが起きてるんだと思うんですよ。この環境危機を通して僕らは、多くの人が今森の大切さに気づいてるんですよね。初めて気づいてるんです。人類が何万年って生きてる中でここまで壊して初めて気がついた。例えばさ、木を植えるときに穴掘って苗木を入れるでしょ、穴に。それちょうどさ、コンセント刺すみたいなんだよね。で、大地とつながるんだよね。だから僕は、木を植えることはもしかしたら森にとっておせっかいかもしれんっていうような心配もしてるんです。だけど大きいのは、それ木を植えることによって人の心が変わる、意識が本当に変わる。そもそも人類は森の寄生虫であるっていう言葉を習いました。それはもう遠い遠い昔の話なんですけれども、確かにこの葉っぱたちが送り出してくれている酸素を吸うことができるから私たちは生きていけるし、ああっていう二酸化炭素のため息を彼らムンムンムンって食べてくれて、実をつけてくれて、花をつけてくれて。で、そもそも地球というのがどこから来てどこへ向かっているのかっていう、それを宇宙物理と呼ぶ人もいれば地質学と呼ぶ人もいるけれども、たった一つ全部に共通しているのは、この惑星が生きているっていうことですよね。つまり私たちの命のもとは海とこの森が、どんな命を作っていこうかねっていうお話し合いをしたのと同じぐらいに、我々が生きてるんじゃなくて生かされてる。苦しいと思ったら、例えば都会で苦してて、暮らしてて、それから物質社会で物物の世界で暮らしててさ、苦しいと思ったら、もう遠慮なしにそこを離れてさ、森に帰る方がいいよね。